すごいなこれ。外すとあったあった。今回はあります。このワッシャーここにもう結構出てるけど、これでね、うひょこんな感じ。下置く？相当めっちゃめちゃこっちもけど、全体的にひどいな。だからウォーターポンプもこの汚れもう溜まってるもんね。ここにオイル玉にこれから純粋に下に下がっていっててほしいな。まあこっち通るからさっきのテンショナーがベッタベタなのも理解はできるけど、ウォーターポンプだったら嫌だなと思って、とりあえずカモオイルシー交換します。水温センサーは漏れてなさそうなんでなくてもいいかなとは思うんだけど、なんかタイヤップ巻いてあるから多分割れたか一回交換したかかな。まあ今回はこれはなしにいこうかな。すごいな、パッキパキだな。こんな風になるのか。全く柔らかさがないわ。バキバキ、本当にバキバキ。なんかだよ。普通に取れた。取りレース置いとかどうか。全部ちょっとね、奥までは入らんけど、オイルは全部落としてからにしようかな。
今エアで飛ばしたのでこれは当たってるんだけど漏れてなければこいつをちょっと減らそうかなと。ずっと一人いまして、この間は20分ぐらいでもうここはオイルザラザラだったので今からちょっとだけ回して様子を見ます。それはそれでないよね、大丈夫だよね。おい、半日で終わった。オイルシールだけで、大丈夫な気がする。これで来週納車いけるんじゃないかな。ホース外してこれね触った感じ大丈夫そう。ここは今回漏れてないみたいなのでホースつける時に当たらないように